はい、どうも皆さんこんにちは、コンビファンゆうきです。ということで、今日はですね、エクストレイル、20X エマージェンシーブレーキ付きのハイブリッドのエクストレイルをちょっと借りれましたということで、ちょっと紹介していきます。今回この車やっぱり展示車ということでですね、結構装備が揃っております。ルーム、スマートルームミラーから、ですね、オートバックドアとか、あと、なんて言ったかな、パーキングアシストもついてますし、あとアシストはついてるんですけども、なんだっけな、クルーズコントロールがついております。はい、ということで、オートバックドアで、ちょっとセンサーに触れれば、ブザーが鳴って、ウィンカーが、ハザードが3発から4発くらいと思います。ということで、ハイブリッド車はですね、ガソリン車から見ると、ちょっと物が積めない状態になってます。というのは、バッテリーをここに積んでおりまして、で、荷物も、この程度しか、中に入らないんですね。であと上にこうポーンと乗せる感じで、とてもハイブリッドだからしょうがないんですけど、とてもあまり普通のガソリン車から見たら乗せられない感じです。でハイブリッド車だけ確か5人乗りだけでした。確かでスペアタイヤついておりません、ハイブリッドなので。あ、これ下が多分電池かな、違うか、マフラーかな、なんかわかんないですけど、閉めます。じゃあ2列目、ちょっと電池がやばいので、さっと紹介します。2列目こんな感じになっておりますね。はい、やっぱり試乗車なので車も乗ってないだけあって、やっぱビカビカですね。はい、じゃあ前になりますよ。はい、はい、スマートルームミラーこれです。はい、でですね、ハイブリッドはエコゲージとパワーゲージついております。であとですね、ここがあれです、クルーズコントロールと、あとこの辺は電話の受話、電話出たりだとか、あと切ったり、あとここでなんかを指示したいときに押してあげれば動きます。はい、でこれでですね、AUX とか、あとテレビとか、なんか AUX テレビ、iPhone、いや iPod とか Bluetooth とか、これで切り替えもできます。でここで選曲が可能です。でここの切り替えはディスプレイ上、今エンジンかけたら分かるんですけど、ディスプレイ上の切り替えになります。でボリュームの上げ下げできます。でここがメーターの明るさの決定と、これトリップリセット、まあ、A と B がありますから、それのトリップリセットと聞きます。でですね、これがオートバックドアの、この場合はオフなので今下になってるんですけど、このオフの場合はオートバックドアセンサー触れても開きません。でこれを上にしてあげることによって、オートバックドアの、センサーに触れると開くタイプになります。でこれはエンジン切ってる時か、あとパーキングに入ってる時のみ、作動する、これも運転席からボタンを押して使えるオートバックドアです。でこれがちょっとハイブリッドにしかついてないんですけど、ちょっとよくわかりません。多分外の騒音を消すのか中の騒音を消すのかのやつだと思います。ごめんなさい、わかりません。でエコモードがついておりまして、ここがトラクションコントロールでございます、のオンオフの切り替えです。はい、で4x4i、2駆オート6駆のこの3種類の切り替えが可能です。で車種制御、これは坂道を降りるときに使用する、ごめんなさい、名前が出てきません、の機能です。ごめんなさい、名前忘れました、ごめんなさい。でこれがシートヒーターです。これは一番安い方でも、安いグローズにもついてます。これは標準装備です。はい、でシュガーライターは標準装備でついてるんですけれども、これはですね、オプションでつける形になります。 AUX が USBAUX、はい、この辺は高いグレードしかついておりません。だから高いグレードだと思います。このトラクションコントロールついてる時点で結構高いです。でオプション、まあ、基本この辺はオプションです。はい、でこれは純正ナビです。でこれはパーキングアシストも使えるタイプでございます。はい、ということでこれがスマートルームミラーですね。日産初、世界初わかんないですけど、まあスマートルームミラーもあります。で後ろにカメラがついてまして、
視界が悪い時とか、後ろがすごい視界悪くて後ろの後部がちゃんと見れない時は、このスマートルームミラーを使って、あの後ろのカメラを感知して、あの子に映し出してくれるものでございます。はい、で、こっちがですね、ライトですね、照明です。 LED でございます。はい、でこれが後ろの、今電源切ってるみたいなんですけれども、これ後ろの前と後ろがつくタイプですね。これはあれかな、ドア開けてもあのライトつかないタイプだと思います。で、はい、このライトもついております。こっちもついてますよ。ということで、ちょっとエンジンかけてみたいと思います。ブレーキ踏んでスタートボタンです。で、これブレーキ踏んだ瞬間に電子音が鳴ります。ブーンと音、これがちょっと、ごめんなさい、ガソリン車から見たらちょっと気持ち悪いですね。なんか音が嫌、なんか嫌です。はい、壊れそうな音がします。いや、それはないですけど、なんかちょっと嫌な音がします。プラスちょっと足元にもちょっとブレーキが、あの足元にもちょっと多少のちょこっとした微妙なんですけど振動がきます。じゃあエンジンスタートしてみます。ブレーキ踏んでスタート。これでかかりました。で、今ですね、EV ってことは電気ですね。バッテリーでかかった状態になっております。はい。まあ、もうちょっとしたら多分エンジンかかると思います。はい。今、このバッテリーの重量が 2個で、で、これエンジンなんですけれども、今回ってない状態ですね。エネルギーモニターです。で、こう切り替えしていくこと、今エンジンかかりますよね。で、これ切り替えしていくことによって、このディスプレイ上変わっていきます。で、水温計が以前はあのガソリン車はここにあったんですけれども、ディスプレイ上になりました。はい、ということでございます。はい。で、切り替えしていきますと、今度これはあの、エクスレールが全部ついてますね。情報燃費、燃費情報。これは、ですね、アベレージです。はい、アベレージです。はい、で、これが方向の方です。で、オーディオは今オフにしております。走行支援、まあ前の前方、あと後ろの後方ですね。あと、車線の逸脱ですか、の警報が鳴るように設定されております。まあこれも、まあ結構高いグレードですね。この、前方しかほぼついてなかったりするんですけど、後方までついてるので、まあ結構高いグレードだと思います。で、こうやって設定していけばですね、いろいろと、なんかいろいろ設定していくことによって、まあ、若干変わってます。今エンジンかかったので、エンジンとバッテリー、あ、エンジンで今バッテリーを充電してるタイプですね。はい。これが多分いっぱい溜まっていくことによって EV モードがってことだと思うんですけれども、やっぱりちょっと走ってないので、多分、充電がされてないから EV モードにならないんだと思います。はい。まあ、試乗車なのであんまりね、そんなに頻繁に乗るってことはないでしょうけど。じゃあ、ちょっとパーキングアシストを、ちょっと前にも動画上げたんですけど、パーキングアシストをやってみたいと思います。ちょっと車を移動させますね。おお、やっぱりモーターも一緒に回るので、加速はガソリン車から見たら全然いいです。はい、じゃあ、そうですね。ちょっと白線があるところでやりたいので、ちょっと白線ある方向に、ちょっと車を持っていきますね。はい、で、今 EV モードになっちゃいました。はい。で、ですね、これだとですね、今ちょっと車止めれないので、これを、すごい静か、これ今エンジンかかってません。 EV モードに行ってます。ちょっとやっぱ電子音が気持ち悪いなと思って、後ろでピーピー鳴ってますよ。あ、これね、やっぱりピピ鳴ってます。はい、ここに止めて、で、これパーキングにするとパーキングアシスト効かないので、この場合ブレーキ踏んでてもいいんですけど、まあ、サイドブレーキも一応踏んどきましょう。で、ブレーキ離しても大丈夫です。はい、じゃあここでパーキングアシスト設定します。パーキングアシスト押します。で、横に止めたいので左側に車庫入れ選択していただいて、そしたらここに出ます。で、これだと白線が入ってないので。枠調整でこう調整していくんですけれども、はい、自分のミスなので、ちょっともうちょっと前に行ってみようかなと思います。あ、もうちょっとバックかな。あ、そうですね、もうちょっとバックで行くと、はい、でもう一回枠設定してあげると、はい、今度枠通り
このあのちょっと少し曲がってるのはこの辺でこうやって調整していけばいいと思います。はい、ということで開始で。開始できません。ドライブにしないと開始できません。はい、開始します。障害物との距離を確認し進んでください。で、周りの周囲の確認だけしてもらってブレーキとアクセルは自分です。はい、リバースレンジにしてください。はい、障害物との距離を確認し、ちゃんと周り確認してくださいね。周りは確認してから行ってください。これ縁石全然上がるじゃないですか。まあいいでしょう。はい、終了します。はい、こんなもんで、はい、ちゃんと枠通りに入ったと思います。あんなに急にすごいね、やっぱり。はい、ちゃんと枠通り入りましたね。はい、こんな感じです。はい、ちょっとでは次はですね、ちょっと充電もやばいのでさっと終わらせないとね。ではスマートルームミラーちょっと動かしたいんですけれども、スマートルームは効かないな。すいません、スマートルームミラーがごめんなさい、効きませんでした。はい、マジか、効かねえのか、なんで。はい、今これちょっとガソリンのエンジンで加速しております。